逆転で撃破。いやー、北澤さん、終了間際に決勝点が決まりました。いやー、本当もう時間がなかったんですけどもね、最後まで積極的に攻撃しましたね。そしてしっかり決めてくるあたりもさすがだなっていうふうに思いましたね。そうですね、素晴らしい試合でした。さあ、放送時間の方がそろそろ少なくなってきました。解説は北澤豪さんでお送りいたしました。北澤さん、いろいろお話ありがとうございました。ありがとうございました。ミラノ、見事逆転勝利。